ろそろオラとやろうぜ。よくもここまでやってくれましたね。おめえは悪いやつじゃねえ。オラにはわかるんだ。あいつは戦いたくて戦ってるんじゃない。おめえまだ上があんのか。これは遊んでいる場合じゃないな。やるぞベジータ。